奴らに支配されていた恐怖を、鳥かごの中に囚われていた屈辱を。こんなはずじゃ。俺たちは5年前とは違うんだ。必死に訓練した、必死に考えた。こいつらに勝つために、こいつらから奪われないために。熱い熱いよ、助けて。お母さん、お母さん。母さん、母さん。助けて。どうしてこうなる。どうして俺たちは奪われる。命も夢も。どうして。くそ諦めてたまるか。口捨てやれ。一匹残らず俺がこの手で。残らず。もっとだ、もっともっと殺せ。殺したい。もっといっぱい。エレンが巨人になって戦っていた時からずっと引っかかってたことがある。まだ考えがまとまってないけどやってやる。喋りながらでも考えろ。止まれ。ついに正体を現したら化け物め。送るぞ。私は合図を送る。彼は人類の敵ではありません。私たちには知り得た情報の全てを開示する意志があります。命乞いに貸す耳はない。目の前で正体を表しておいて今さら何を言う。奴が敵でないというのなら証拠を出せ。それができなければ危険を排除するまでだ。証拠は必要ありません。そうだ、必要ない。そもそも我々が彼をどう認識するかは問題ではないのです。なんだと。大勢の者が彼を見たと聞きました。ならば彼が巨人と戦う姿も見たはずです。周囲の巨人が彼に群がっていく姿も。つまり巨人は彼のことを我々人類と同じ捕食対象として認識しました。我々がいくら知恵を絞ろうともこの事実だけは動きません。確かにそうだ。巨人が味方。そんなバカな。
迎撃態勢を取れ。奴らの巧妙な罠に惑わされるな。奴らの行動は常に我々の理解を超える。人間に化け、人間の言葉を弄し、我々を欺くことも可能というわけだ。これ以上奴らの好きにさせてはならない。ダメだ。考えることを放棄してる。考えることが怖いんだ。エレン、ミカサ。私は永遠に人類復興のためなら心臓を捧げると誓った兵士。その信念に従った末に命が果てるのなら本望。彼の持つ巨人の力と残存する兵力が組み合わさればこの町の奪還も不可能ではありません。人類の栄光を願い、これから死にゆく全てもの間に彼の戦術価値を解きます。デールマン隊長、彼の言葉は考察に当たる。どう命乞いしようと奴らは反逆者だ。規則に反する者は排除する。それが兵士たる者の務めだ。予算か。自分の力を信じても、信頼に至る仲間の選択を信じても、結果は誰にもわからなかった。すぐそのうなじろ。なんてよ。まだ目が見えるわけがない。30秒も。片目だけ優先して早く直した。そんなことができるなんて。ペトラ、早く体勢を直せ。ペトラ、おい、死ね。なぜだ。刃が通らねえ。こいつを、こいつを。